今日は梅のボールをしていきます。使う薬はダイヤ人の水和剤、これが殺虫剤ですと、マイコシールドでこれが殺菌剤になります。測り取った農薬をタンクにぶち込んでいきます。だいたい1回の工場に殺虫剤と殺菌剤を混ぜてますことが多いです。これはまあ農家あるあるですかね、工場あるある。虫の被害と病気の被害があるから1回の作業で済ませたいよね。確かに。当て目の木を読まないと自分にかかってしまうので注意です。これ撮影したのが4月中旬だったかな。ちょうど花が咲き終わって1、2週間くらい、実がつくかつかないかぐらいの時期です。この時期にシンクイムシっていう虫が実の中に入っていくんですよ。なんでしっかり防除していきます。